speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
みたい。熱いこれ。熱ない？水ただの水。深いで。ここ入れて。どこまで？この辺、ここまで。2段目まで。うん、そうそう。待って。うん。もっとこのぐらい。何してるんでしょうって。いやもう。これで受けよう。受けましょう。鶏肉。ああ。ちょっと鶏肉を崩していこう。みんなこれ見てお腹すくわ。崩せるこれ。崩せる。そんなのめっちゃ最悪したから。いや。ぐつぐつやる。あれここの12やもん。こっちでもめっちゃ凍ってるやん。いいよ。いいよ。ちょっと待ってよ。どんな味ですか？ネギ嫌い。凝っとる。ちょっと。しいたけめっちゃ凍った。しいたけ。そうです。ちょっと沈めよう。これは。沈めよう。シャキ。ちょっと大きさが微妙。よいしょ。このままドボンしちゃいます。ドボン。これで上にしばしもたれよ。タオルかな。つかねえ。滝を。死にかけてます。ほんまに死にかけていますわ。細かい木取って細かい木。はじき入れたい。こっちから入れようかな。
居場所取った取られちゃった。シャム。焚き火をしています。あ、取られた居場所。おう。美味しそう。美味しそう。いいな、いいな、美味しそうだな。食べる？食べます。食べます。あ、はーちゃん鶏肉食べる？うん。あれ、キノコ。素晴らしいね。あら足とかめっちゃ立派。すごい。つやつや。美味しそうって言ったらこれ。私はちょっと思いやった。尻尾の毛ね。ねえ、なんかすごい。かっこいい。